はい、お金を貯めてきました。結構時間かかりましたね。確か3万だったか3万5千だったかだと思うので、あ、3万5千か。はい、を買ってくれるか。では今日からこの店はあんたのものじゃ。しっかり商売に励むのじゃぞ。うん、こうしてトルネコはついに自分の店を手に入れて家族を呼び寄せたのでした。まああなた素敵、これが私たちの店なのね、まるで夢みたい。うん、今日から私も一生懸命働くわ。二人で働いてこの店を世界一のお店にしましょうね。うん、あ、これで確かお金稼げるようになるんですね。次何すればよかったのかすっかり忘れてしまったんですけど、これで完成じゃなかったかな。はい、お城の兵士の武器防具を買い揃え下の部屋のものに収めてほしい。兵士長どれだ、こっちかな。あれの剣は6本。またちょっと手に入れるのが大変だな。鋼の剣いくらだ、売ってない。鉄の鎧は、あれ鉄の鎧だっけ、まあ、売ってる。あ、これ結構お金かかりますね。他は何かあったかな。あ、はい、私は旅の詩人ですが、修行を積み魔法も使えるようになりました。5日間、はい、5日間っていうのは宿屋に5回泊まったらアウトってことかな。いえ、はい、あ、思い出したような気がする。なんか洞窟があったんだっけな。こっちにあったあった。どうしたかな。東にあるという港町に行くため、わしはこの洞窟を掘り始めた。船を手に入れて世界中の宝を集めるのがわしの夢じゃった。うん、しかし洞窟を掘るためのお金が底をつき、いつしかわしも年を取ってしもうた。9万。一応はいで。
じゃあ、またお金稼ぎですね。ちょっとやってきますか。頼まれ物ですかね。が、多分揃ったので。はい。で、代金。これ、いくらぐらいもらえ、6万。これで、いけますね。これ。足の代金って6万でしたっけ？はい。まあ、さっきもらいましたね。このお金で人を雇って、早速工事を再開しようぞ。楽しみに待っていなされ。これで、出ればいいのかな。もう一回行けばいいのかな、これもしかして。戻る必要なかったかもしれない。あ。掘って掘って、また掘って。これなんか他のゲームでも聞いたことあるようなセリフな気がするんですが。はい。トロネコさん。あんたのおかげで工事を再開できましたぞ。完成したらあんたの家の方へ知らせるので、もう少し待っていてくだされ。これでもう一回出て入ればいいのかな。はい。まだなんかやってないことあったかな。とりあえず家行ってみますか。何でもカジノが開いたんですって。カジノに行けと。カジノは確か、宿屋兼バーの地下だったかな。ようこそカジノへ。お金は全然持ってないんですけど。あ、1枚だけ買えるの。お金も使うことないので、いや結構です。いいえ。いくら買ったところでコインはお金には戻らない。とりあえず全員話しかけたかな。これでいいのかな。あなたお帰りなさい。今、知らせが来て洞窟が開通したって。
でも私には何のことだかわからなくて、まさかあなたせっかくお店を持ったのにまた旅に出るつもりなの？これハイにしたら多分進むと思うんですけど、ウィーにしたらどうなる？いいの？そんな嘘をついて私を慰めなくても。私も天空の剣の噂を耳にしたわ。それを探すつもりなのね。うん、そういえば、456だったかな、は天空シリーズで、合ってましたっけ。うん、あなたはいつも、何か夢を持っていないと生きられない人。そんなあなただから私も好きになったのね。うん、行ってらっしゃいあなた。私いつまでも待ってるわと。これでまた洞窟に行けばいいのかな。そういえば犬連れたままだけどいいのかな。おう、トルネコさん、あんたのおかげでこのように洞窟が開通しましたぞ。どうかわしの嫁の継いで世界中の宝を集めてくだされよ。いろんな人たちがいろんな夢を持ってここを通って行きます。トルネコ殿、お気をつけて行かれますように。これでいいのかな。こうして、トルネコは伝説の武器、宝物を探すため東に旅立ったのでした。すべての武器を手に入れて世界一の武器屋になる、それがトルネコの夢だったのです。はい、第3章武器屋トルネコ巻。